サッカーを愛してやまない皆さん、こんばんは。ジョン・カビラです。今日はディビジョン2カップマクレスター・ユライセット対エスメル、決勝戦の模様を存分にご覧いただきます。ついに決勝戦を迎えるわけなんですが、いかがですか？そうですね、ちゃんとね、自分たちのいいところを出して最高の試合にしてほしいですよね。そうですね。選手が入場します。またこの周りの雰囲気というのも、今日はもう言うことはありませんね。カビラさん。はい、どうぞ。岩本さん、今おっしゃってましたけど、かなり盛り上がってますね。特にホーム側サポーターの声援がね、すごいんですよ。そうなんですよね。放送席から見ていてもそれが伝わってきますよ。エブラ、今日も左サイドでプレーします。本日の主審はヨニー・ファンコストさんです。さあ、頂点をかけて戦います。決勝のキックオフ、クリスティアーノ・ロナウド。さあ、中から行きます。かろうじてクリアしました。先制のチャンス、まだ持っていく、ヘッド。ユライセット、クロスからそして頭で合わせるという攻めを見せてくれました。いいアプローチいってますね。よく走ります。大事なところ、遠目からいった。いやー、すごいですよね。はい、非常にセービング力の高い選手です。ユライセット、今のところ0対0。だんだんとこうチャンスエリアに差し掛かるところでうまくいかないというケースが多くなっていませんか？ちょっと奪われがちですよね。前に送る、開きますよ。回してペサト、いい攻撃だ。さあ、競っていく、これから前を向こうというところだったんですが、突破できませんでした。仕掛けてきた、いい位置でスローインになりました。行くか、危ないところでした。一人で上がる、左に送って、さあ、行けるか。ナイスキープです。カビラさん、ホーム側なんですけど、もっとサイドを使えというようなアピールをしてましたね。ああ、なるほど。どうする、ルーニー、細かいボールの奪い合い、合わせた、ゴールゴールゴール、デベース、ユライセット先制点をもぎ取りました。デベス、素晴らしい。スタジアム中が大歓声で揺れています。最後は右足で決めました。いやー、いいシュートだったと思いますよ。ここはしっかりと決めてきました。さあ、リプレイ画面が流れています。北澤さん、デ
ですが見事な先制点となりましたね。2大セットとしてはこれでさらに波に乗れますよね。さあいずれにしても面白い展開になってきました。泣いてますねサポーター。少し出して中央から上がっていく。前半残り5分を切りました。そしてすでにボールはここにあります。リターンからリロ、あっとタイミングが合わない。ちょっとね感覚が揃ったかもしれませんね。前中央からいった。ここで奪い合う。いいとこ流しました。いいボール。再びチャンス。さあここまで上がってきました。ヘディング、ここでホイッスルが鳴りました。さて北澤さん、先に1点先行されましたエスメル、強豪相手にした前半の戦いぶりどのように見ますか？当然もうレベルの違いというのはね、彼らはよく分かっていると思いますけどね。ちょっと辛そうですね。なるほど。それではこのハーフ少し振り返ってみますが、前半12分ルブチ非常にいい形でシュートを放っていました。まあ外れてしまいましたけど、あれだけスピードのあるボールをセービングしたキーパーも評価できますよね。そしてもう一つ、前半37分、今映りましたテベス、非常にいい時間帯で1点入れました。はい、シュート前の他の選手なんですけど、途中で非常にこう正確なパスで起点を作ってましたから、やはり前線のフィードが正確であればあるほどチャンス生まれるってことですよね。リライセットとしてはこういったいいプレーを続けていればさらに引き離すことも可能だと思いますよ。さあ後半どういう試合展開になるんでしょうか。前半を終えたところで1対0、リライセット1点リードで折り返しています。それでは後半戦を見てまいりましょう。今後半が始まりました。リライセット引き続き前半の勢いを見せてくれるんでしょうか。いい攻撃、ちょっときついですよね。さあ上げるか。この大きなパスは、おっと出しましたね。中へボールが入ってきたんですが、落ち着いた守りを見せています。ゴールを狙った。ポスト左をかすめていきました。クリスティアーノ・ロナウド、ゴール前にいるのはテベス、惜しい。また打ってきた。これは上にそれました。いいマークですよエスメル。さあここまで押し上げてきました。これは繋がらない。シミダーも周り見えてましたよね。チェックに行くペサト、パスをつないでいく。さあここに出てきたぞ。カウンターで来る。おっと一気に来ましたね。おっとチャンスですよ。ここで流れをつかみたい。いいディフェンスですよ。今いいでしょうか。はいどうぞ岩本さん。アウェイ側なんですけど2枚目のカード切ります。抜けた。サイドへ出した。端からチャンスを作る。サイドからの攻めを見せたんですが、ここは阻まれています。どうする。中には2人いる。さあどうだ。いいボールだ。ここはヘッドでクリア。右方向へのクロスだったんですが、ここは合わせられませんでした。タイミングいいですよね。リロは、さあ北澤さん、はい、リライセット今のところ1点リード。見てるとこうドリブルで持っていくパターンが印象としては多いですね。そうですね。
イライセットとしてはそのあたりに今日はいけるんだという自信が見られますね、はい、左にさばいて このまま行ってしまいそうです。さあこの選手に渡っている、合わせてくるか、かろうじてクリアしました。中を見ている、後ろへ預けた、頭でクリアします。いい攻めを見せたんです。ああ、ここでホイッスルです。1対0、由来セット優勝です。ついに頂点に立ちました。結局前半のゴールが決勝点。佐々木さん、前半の1点で勝負が決まったわけなんですが、いかがでしたでしょうか。両チームのね、調子の上がる時間帯の速さで差がついてしまいましたね。由来セットとしてはなんとかうまく逃げ切ったという感じなんでしょうね。そうですね。さあ今日の試合の内容についてなんですが、後半7分、ビロは非常にいい形でシュートを打ってきました。そうですね、外れはしましたけど、直前のパスも非常に良かったので、惜しいプレーだったと思いますけどもね。もう少しですよね。そして忘れてはいけません、前半37分、おっと今出ていますね、テベス、あの終了間際のゴール、いやー、いい時間帯での得点。今思うとあの時点で今日の勝敗がついたことになります。そうなんですよね、シュートに至るまで素晴らしいパス出ましたから、結果的に抑揚のあるリズムが生まれるんですよね。さあ皆様、スタジアムでは選手たちが応援に駆けつけてくれたサポーターたちに対しての挨拶が始まっています。さあ表彰はもう始まっています。そして今カップを掲げました。ユライセット優勝です。サッカーの神様、彼らに微笑みました。非常に華やかな本日のクロージングセレモニーです。美しいですね。さあ皆さん、画面では優勝を祝う記念写真のシーンが見えていますが、残念ながら時間がなくなってまいりました。ご覧いただきましたように、決勝戦の結果は1対0、由来セット見事優勝を決めています。解説は北澤剛さんでお送りいたしました。北澤さん、本日ありがとうございました。はい、どうもありがとうございました。実況はジョン・カビラがお届けいたしました。皆さん、また次回お会いしましょう。